皆さんこんにちは。ガレージセールの店長青山です。本日は6月の12日水曜日、時刻は16時45分です。本日ご紹介するのはこちらの商品、ウォーリーの 3x3 という撥水スプレーなんですけれども、世間一般で言われる防水スプレーのことですね。本来ですね、こう防水スプレーというのはこう靴の表面にベールというかこう全体を覆ってしまって水を通さなくするものを防水スプレーと言っていたんですが、こちらはですね、撥水フッ素系の、成分になってまして、革とか布とかの繊維にそのフッ素が染み込んでいくことによってですね、あの空気を通す通気性は損なうことなく水を、弾くように作られた商品です。今防水スプレーといえばほとんどこちらの撥水スプレーだと思うのですが、もともと日本でこの撥水スプレーというものの概念が入ってきたのはこちらウォーリーのプロテクター 3x3 が走りだと思われます。これから雨の季節ですね、お出かけ前に靴にかけていただくと、防水効果高まりますので使っていただければなと思うのですが、よくご質問いただくのがですね、防水スプレー、撥水スプレーはお手入れの前にするものなのか、それとも最後にするものなのかということなんですけれども、これはですね、靴のお手入れの後にしてください。先にですね、この撥水スプレーかけてから靴を磨くと、その撥水スプレーが先に靴の繊維に染み込んでしまっているので、そのせっかくお手入れした後にやると成分が入っていかないんですね。なので先に通常のお手入れをしていただいて、靴にですね、潤いだとか栄養分だとか行き渡らせてから撥水スプレーをかけていただくといいかと思います。こちら本当にオールマイティーな万能の、素晴らしい性能の防水スプレー、撥水スプレーですので、これから雨の季節1本あると重宝します。ぜひ当店でお買い求めください。それでは本日は以上になります。失礼いたします。